は一体風で流されてしまったのか。あれ、あんなところにレストランだ。行ってみよう。ここがどこか分かるかもしれない。じゃあいつもの頼むよ、かき氷。こっちも。へい、毎度どうも。今後ともごひいきに。おい、お前はもっとお客様を呼んでこい。なっちまって俺とタケルの二人になったんだぞ。いや、それが実はみんなで手分けして食料を探してた時に人間を見たってデジモンがいてさ、ついて行ったら途中ではぐれちゃって。そうだったのか。しかも戻ろうと思っても迷っちゃってさ、お腹ペコペコな時にここを見つけたんだ。じゃあ、なんで働いてるんだ。日本円じゃなくてドルじゃないとダメだ。食べた分を働いて返せってさ。それで働かされてるっていうのか。遅い。お客様が待っているぞ。早く料理を出す。あ、はい。ん？なんだお前は。俺はこいつの友達だよ。ふっ、なんか用か。働くってどれぐらい働くんだ。それが最初は3日でいいことになってたのに、失敗するたびにどんどん増えて、かれこれ2週間ぐらいいるんだ。悪いか。こいつのおかげで損した分を返してもらってるだけだ。なんだなんだ、何の騒ぎだ。デジタルボイスさんも。あんたがここのオーナーか。こいつは俺の仲間なんだ。もう十分働いただろう。冗談じゃない。あんたがこいつと一緒に働いて借金返すって言うなら別だけどね。それはできないなら商売の邪魔だ。僕は一生ここから出られないのか。俺、タケルを待たせているんだ。もう一度戻るまで待っててくれ。え、それじゃあ。そしたらお前の分も一緒に働く。いいな。ヤマト、オンに切るよ。おお、あんたはピコデミ。あなたに頼みたいことがありましてね。もちろんただとは言いません。それで俺にどうしろと。なに、簡
のですよ。待て、どこへ行くつもりだお前ら。どこって？やっぱりお前はうちであいつと働くんだ。なんだ急に。一度で直すって。じゃあそれまでの間にお友達がどうなってもいいんだな。だと？ヤマト、どうしよう。ヤマト、行きなよタケルのところへ。僕のことはいいからさ。いや、いいんだ。タケルのことが心配なんだろ。早く行けったら。いいって言ってるだろ。僕、何か気に障ること言ったか？ジョンは俺のことを思って言ってくれているのに。俺は悪かったよ、怒鳴ったりして。ヤマト、頑張ろうよジョン。俺たちがついてるからさ。そうだな、そうだよな。おい、注文間違えてるじゃん。なんだって？おかしいな。あと10日追加だ。ごめん、これからは絶対失敗しないようにするよ。誓うよ。一体いつまでここにいなきゃいけないんだ。タケルと約束したのに。いい感じになってきてるじゃないか。あともう一歩だな。おい、ジャガイモの皮むきまだかよ。ああ、今取ってくる。これ片付けてから。早くしてくれよな。わかった。さて、仕掛けは万全。派手に転ぶといいさ。来たぞ。ん？え？なんでだ？まあいい、見てろ。このままじゃ済まさないぞ。ソーラ、いいのよ。綺麗な音色ですね。なんだお前は。いえ、通りすがりのコウモリデジモン。あなたは正直で誠実なお方だ。お友達のために自分を犠牲にしていらっしゃる。知ってるのか。ええ、それに引き換えお友達と来たら。ジョー、ジョーが何か。わざと失敗してらっしゃるようですね。なんだって。自分一人残されるのが怖いばかりに。ジョーが。そんなことありえない。あなたは人がよくていらっしゃる。では、ジョーがわざと。頼む、必ず帰ってくる。弟を迎えに行かせてくれ。ダメだダメだ。なあ、皿が勝手に割れた。何をしてるんだ。二人ともあと一週間追加だ。いい加減にしろよジョー。違うんだ、僕は皿に触ってもいないんだ。信じてくれ。言い訳なんかするな。ヤマト、本当なんだ。お兄ちゃん。この声はまさか。
ける。お兄ちゃん、やっと会えた。お前どうして？大地さんと一緒に来たんだ。大地。よ。生きてたのかお前。お前より先に死んでたまるかよ。大地、タケルが世話になった。気にすんなって。タケル、悪かったな。約束通り迎えに行くことができなくて。いいんだよそんなこと。またちゃんと会えたんだし。それはそうとさ、今誰もいないようだし、ここから逃げちゃうぜ。え？逃げる？そうだよ。さっさとみんなで他の仲間を探しに行こうよ。俺は嫌だね。逃げるのはいいが、譲渡はいけない。え？一緒にいたって足手まといになるだけだ。何言ってんだよ。みんな仲間じゃないか。何が仲間だ。そうやってお前はみんなを引きずり回して、もうクタクタだ。お前一人で好きにしろ。なんだと。俺はタケルと一緒に行く。俺たちのことはほっといてくれ。お兄ちゃんどうしたの。みんな友達でしょ。うるさい。お前は黙って俺についてくればいいんだ。皆さん、まさかここから脱走しようなんて考えてるんじゃないだろうね。そんなことされたら困るんですよね。これ、あいつ人間がいるって僕を連れ出したデジモンだ。僕らを騙そうとした悪いデジモンだよ。だって、くそ、この俺が許さないぞ。借金を踏み倒して逃げようとはいい度胸だね。借金分はとっくに働いたはずだ。そうだね、よく働いてくれた。お釣りをあげなきゃね。そーら、捕まえた。助けてー。タケル、これ以上暴れるとその子の命の保証はしないよ。お兄ちゃん助けて。卑怯だぞ、許せない。ヨウさんどうして。今までヤマトが一緒に頑張ろうって言ってくれたから僕は我慢できたんだ。だから今度は僕が。俺はあんなひどいことを言ったのに。ジョー強すぎる。もうダメだよ。いや、そんなことはない。絶対なんとかなる。俺はもう忘れない。仲間を、友を信じる気持ち、友情
せた。よーし、ちょっと。いつも助けてもらってばかりだから。それと、ごめんな、ヤマト。ということは、この世界を何とかしないと元の世界にも影響があるんだな。そういうこと。
なんだ。反応だ。近くに仲間がいるんだ。俺のもだ。こっちの方。俺のはそっちの方だ。じゃあ二手に分かれて探そう。俺はタケルと行く。それならリョウ、俺と一緒に来いよ。でもそのまま会えなくなったらどうするんだよ。だったらあの山のふもとで打ち合おう。分かった、そうしよう。ねえ、また会えるかな。会えるさ、俺たち仲間だからな。ああ、必ずまた会える。そうだよな、仲間だもんな僕たち。